開拓者の皆様、新世界からこんにちは。ライオンの大地を支配した柚木ゆかりです。身動きが取れないロホです。技師の移住を開始したニューマドリード、今回はその技師たちがもたらした技術、電気の供給、そして待望の飛行船の建造、この2点の実現を目指しましょう。ビリビリふわふわ。将来を担うインフラを独占すればユカリン帝国の繁栄間違いなし。まずは電気。この世界で一番メジャーな発電方法は石油火力発電のようです。石炭は利用できないのか。流れはこんな感じ。石油を列車で発電所に持ち込めば OK。 なんだ簡単じゃないか。簡単じゃないか。新世界でお父様から領有権を引き継いだ島、プロスペリティ改めカラカス。あの島にはたくさんの油田がありましたね。早速石油を掘削して輸送しましょう。輸送ねえ。油田の近くには石油精製所と油精を建設済み。石油の備蓄はパンパンだ。掘削した石油を列車で運び出しましょう。浜辺に貯蔵庫も兼ねる石油港を建設して。石油港、輸送用の汽車を提供し、石油の貯蔵と取引を可能にする。石油港と石油精製所を線路で結びます。線路の敷設には鉄骨材がいっぱい必要なんだよね。大丈夫だ、旧世界からいっぱい持ってきた。それピーッと。鉄橋も自動で建設してくれてる。建材の消費が跳ね上がりますけどね。では出発進行。おお、いいですね。タンク車が鬱蒼とした自然を駆け抜けています。対比がグッド。精製所に到着して、そのまま港まで U ターンと。じゃあ港に石油が運ばれてきてるね。あとはこの石油を旧世界に運べば OK。 どうやって運ぶんでしょうか。石油タンカーがないと運べないよ。そうそう、ゆかりさんも知っていましたよ。ではタンカー船を建造して。まだ建造できないけど。もちろん知っていました。でもそれじゃあ旧世界で電気が利用できないんじゃ。ニューマドリードに油田ありましたね。この流れ、ゆかりさんの実話です。近場の浜辺に石油港を建設したので、同じように線路を敷いていきましょう。線路敷設には土地が必要。線路上の工業施設はお引越ししましょう。油田の奥にちょうどいい空き地があるよ。ではここに移動しちゃいます。石油発電所を真ん中に建設して、線路で石油港と接続します。発電所の周辺に工場を設置、そして倉庫と道路を敷いていきましょう。電線は道路と一体化してるね。ほぼ全ての工場が電力によって生産効率がアップします。せっかくなので他の工場も集約して大工業地帯にしましょう。石油が供給されている限り、発電電力量は気にしなくていい世界です。なんというテクノロジー。あったよ、未来のエネルギーがここに。ほい、ひとまずこんな感じに。煙がもくもく。技師が増えたことで新規施設も増えています。ちょっと覗いてみましょう。ほりゃー。まずこちらが石油発電所。サイズは小ぶりですが、その発電力は無限大。漏電感電ご注意あれ。よし、裁判沙汰とは無縁だな。こちらは前回触れた自転車工場、フェニーファージングの大量生産が進んています。ブエルターニューマドリード開催も近い。続いてこちらはフィラメント工場。石炭を原料にフィラメントを製造しています。巻き取って束にしてる。製造したフィラメントはこちらの電球工場に運搬。技師の家庭を照らす電球となって出荷されていきます。荷物運びのおっちゃんが大変そう。次はこちら。パッと見では何を生産してるか分かりにくいですが、航路の隣に積まれている黄金色から目が離せない。そう、新世界で採掘した金をインゴットにする金細工工房です。資産運用にもおすすめです。この金が送られてくるのは時計工房。大量生産化に成功した懐中時計が今日も時を刻んでいます。金無垢な懐中時計なのだろうか。まだまだあります、新製品。こちらではなんと蒸気モーターを生産中。蒸気でぐるんぐるん。これで蒸気船の生産に一歩近づきました。石油タンカーも目の前だ。電気の工業利用はこのような状況ですが、一方で家庭への電力網も広げる必要があります。街中を装飾している場合ではない。ほらほら、見て見て、水路も引けるんですよ。なんなら水路橋まであります。目指せベネツィア。商人の街にするなら銀行業は不可欠。市街地からアクセスの良い場所に柚木銀行をオープンしましょう。でかい。これで我らはバンクスター。電気関連の設備で逼迫していた収支も V 字回復です。経済的余裕が生まれたので発電所を市街地そばに建設。家庭への電力供給はここから行いましょう。近くの家は怖いな。大丈夫です。訴訟沙汰になるような問題は一度たりとも発生しておりません。ただ石油の供給量が不足して通電が不安定ですが。発電所2基は賄えないか。それこそ新世界から輸送しないと足りませんね。ですが一時的であれ家庭を照らすことはできます。その刹那技師の家庭は幸福の絶頂に。今こそ進化の。ビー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 。おめでとう。技師は投資家に進化した。これで収入は大きく上昇。今後高騰していく設備維持費にも立ち向かえること間違いなし。技師よりもさらに豪華な建物になった。区画の建物を統一したい衝動に駆られますね。ニューマドリード電化プロジェクトはこのような状況です。残念ながら旧世界で領有する他の島には油田がないので、投資家の皆々様方にはニューマドリードに集まってお金を回してもらいましょう。東大の一大金融街として名を馳せるのだ。では次は新世界に戻って飛行船の建造を目指します。いざ南国。
やってきました新世界はメキシコシティ。ここに飛行船を作る手がかりがあると聞き、我ら探検隊は舞い戻った。そういえば飛行船で世界一周したお姉さんがなんか言ってたね。パロマさんですね。確か飛行船にはアルミニウムが必要だとか。せや、こっからはアルミニウムが量産必要になるで。ふむふむ、アルミニウムはボーキサイトと石炭から生成できると。ボーキサイトはこの島にたくさんあります。早速採掘してもらいましょう。石炭は鉱床がないので木炭で代用。代用できるのか。アルミニウム精錬所を建設して、あとは製造し続けてもらうだけ。いっぱい使いそうなので精錬所もいっぱい建てておきますね。労働者の雇用数がすごいことになってきた。一体どこからやってきているのか。パロマさん曰く、飛行船にはヘリウムガスも必要になるとのこと。確かヘリウムも埋蔵地があったような。メキシコシティに2箇所ほどあります。早速抽出してもらいましょう。おや、これは何でしょう。工業用の潤滑剤だね。これがないと抽出できないみたい。潤滑剤の製造設備も必要ですね。と思ったら原料に見たことがない白い物体が。これは小石だね。旧世界でしか採取できないよ。新旧世界観の移動がえぐい。小石も採取できる島が限られています。ポップと小麦の島ニューバレンシアと、ジャガイモと豚の島ニュービルバオに採石場を建設。輸送航路を設定して急ぎ新世界に送ってもらいますね。クリッパー船でもかなり時間がかかる。その間に他の必要設備を建設だ。まずは飛行船発着場。これがなくてはせっかくの飛行船も宝の持ち腐れ。飛行船発着場、島で最初の倉庫、生産施設と品物をやり取りして流通させる。品物の積み下ろしをするスペースを船に提供する。この説明、交易所としても機能するのかな。みたいだね。交易所と違って拡張はできないけど。無理に道路をつなぐ必要はないですね。発着場に追加のモジュールを建設することで、発着場間で人、アイテムが共有可能になります。これで労働者不足にもさようならできるかな。通勤が飛行船とは豪華だね。隣には飛行船の格納庫を建設。ここで飛行船を建造していきます。建設工程も複数あって大量の建材が必要だ。ただいまより操業開始であります。めでてえ。ですがまだヘリウムガスがありません。小石の生産輸送量が安定してきたので潤滑油工場を建設。これでヘリウムガスも抽出できるようになった。さあ、どの飛行船を建造しましょうか。まずは世界観の輸送用かな。この一番でけえケザルコトル級飛行船を建造したいのですが、速度は遅めだけど積み荷のスロットは驚異の8。蒸気モーターが必要だ。輸送待ちです。では先にアトトリン級を建造しましょう。搭載量よりもスピード重視。速さが足りてる。早速建造を開始しましたね。完了まで時間がかかります。ここはもう一つ新世界に大きな施設を建設しちゃいますか。というと、プランテーション大農園です。大農園も中核施設を中心にモジュールを拡張していくタイプ。農園はもちろん労働者の住居や醸造所も建設できます。通常の農園系の建物とは別枠。こちらが農園。いろいろな作物を栽培できますね。通常新世界では栽培できないジャガイモや香辛料、穀物も生産できるね。島の生産力も不問なのでありがたやありがたや。こちらは醸造所。今晩のお酒は何にしましょうか。ホットソースで。ビールが良かったな。農園や醸造所では各生産品の情報をノートにまとめています。イラスト付きでおしゃれだ。ゆかりさんの画力は新世界一。では黙々と建設していきます。大農園をある程度の規模に広げたところで、労働者も進化可能に。新たにアルティスタが島にやってきました。芸術家だね。多様な趣味思考を持つ彼らですが、何よりもサッカーを愛しているようです。ボールと生きる。他の嗜好品もまとめて生産を開始しちゃいましょう。まずは砂糖たっぷりチョコレート。カカオにサトウキビから抽出した砂糖を加えて生産します。投資家たちの舌と心を満たす甘さ。力強い味わいとスモーキーな風味が楽しめるメスカル。こちらはハーブと柑橘類を蒸留して楽しめるお酒。アルティスタの大好物。柑橘類は果樹園で栽培できますが、他にココナッツやシナモン、小農の生産も可能です。いろいろあるけど土地が足りるかが怪しい。ハーブも農園で栽培しますが、すっごいカラフル。多種多様なハーブを取り揃えております。2番目に大きい島ボゴタでも大農園の経営を開始しました。人が足りなそう。そんな時こそ飛行船。不足気味な労働力も飛行船発着場を建設することで解消。毎日の通勤にはゆずき航空をご利用ください。残りの島にも順次発着場を建設していこう。これ便利ですね。早く旧世界にも持ち込みたい。残念ながら通勤ステーションは新世界限定だよ。旧世界でこそ輝くはずなのに。メキシコシティの大農園もいい感じに拡張。粘土色の通路がいい味出してる。そしてついに飛行船が、じゃじゃーん。我が東コンタ会社改めユカリン帝国もついに空へと進出。1号船2号船ともにアトトリン級を建造してみたね。長距離貿易は帆船から飛行船に置き換えていきましょう。これからは空の時代。輸送時間も大きく短縮され、旧世界の発展はますます加速していくことでしょう。いやー、疲れた疲れた。今回はメキシコシティに開設したビーチで息抜きしながら終わりましょう。ビーチがでかすぎる。これで一大リゾート地も夢ではありませんね。では日焼け止めクリームを塗らないといけないので、そろそろカメラを止めますね。ここから先は極秘メンバー限定だ。そんなものはない。続く。